半ぐらいでこなければ、まだここで落ちていける人と一回ね、稼ぐ人も当たらなかったら、沢で誘うっていうよりかは、プールを回し上げる。ここまで行ったら持っていけないので、一回これで終わります。ずっとこの緩みっぱなしの状態ですかね。この状態でずっとやっていくと、すぐ落ち着くので、なるべくこのつけてる状態を短い時間にしたり、このぐらいでも当たってこなかったから。でも、これ以上ないときはこういう撮影してもいいんですけど、どんどん糸が流れてきたので、だったらやっぱり、競争の交流出てる人は、糸がちゃんと戻ってくるわけですね、戻り込み上げて。自分の糸を戻したらまた戻ってくる。これを繰り返すだけでも、次自分のすると。だから、その不活性っていうのはリラクットなんで、発生の役と多分両方当たってくるんで、その時々穴に応じて、今、この魚についてるやつをやってるんですけど、今これ、盛り上げてる状態でちょっと当たる。どっちかというと、なるべく誘われる。風と波で避難しなきゃいけなくなると状況聞いてこないと。昨日の国がいいです。ああ、マジですか。いつのがちょっとついてたんだ。昨日の縦にそんなに難しくなかったけど、縦にならないです。毎回上げるたびに撮影とか。常に2つは変えるようにしてるんですけど、それでも2つ切り。してますか。強くなくて面白いなと思って。ピッチ狭すぎるとマジで釣れないです。ここはもう、はい。素敵に釣ろうとする。それだと今の魚には合わないです。わかります。はい。ショートピッチにそこまでのショートピッチで自分までの選択を回しで釣れないので、何もしたくない。こことここにつなげば仕掛けの方なんですけど、つなげば別に何でもいいよ。つなぎます。お祭りしたから緩んじゃった。
アプリは週いくつぐらい来るのピーク時、週大体どのぐらい残るんですか？あ、私ですか？はい。いや、もう毎週末ですなんかね。平日とかも毎日乗ってるようなイメージ。いえいえいえ、さすがに。土日祝日だけですね。もう9月から3月までははいはいはい。土日はほぼ全部って感じです行くっていうか？はいはい。嫁との契約がある。あ、そうなんですか。じゃあ夏場は釣りあんまやらないんですか？夏は中禅寺湖に行くとか、まあ海もたまに行ったりしてますけど、はいはいはい。あんまりこうワカサギ釣りほど頻繁には行かないですね。あ、そうなんですね。はい。たしなむ程度ぐらい。そうですね。いや、いいですね。形いいですね。僕の安っぽい。そう。
今入ってきてますね。いいですね。すごい暑いですね。加点狙い。結び目だろう。戻りよ。あ、俺ね、一応指で食べてるんですよ。最後じゃなくて。最後じゃなくて途中で結構2、3回。それならいいんです。そうそうそう。それは適正なんで。うん。指で食べてるんで、まっすぐになるまで。3人でしないと、今日はちょっとまずいですね。まっすぐ越せないな。ですよね。結構神経使う気なんで。斜めってきたなと思って止めて、そうですね。戻りを待ってから2、3回は戻る。俺ね、さっき着底して一瞬でぶわーって流れで吹かしちゃうから、すぐ分かんない。着底した時に当たり見てます。みたいなさ、そこが一番重要なんで。これ見てる間に流された。ね、4回最初かさん3、40、ここまでお祭りの騒ぎになってるから。 3、40マスがありますね。思いついてるんだろうね。昔用のあ、無理です。そこまでホールの技。船長に教わってる最中にいいですよ。これを覚5年えるとすごい実感まで。あ、飛んでピッチャー。ここに向かってこ
山さんちょっと顔貸してもらっていいですか。こんな素敵な笑顔までかかってらっしゃる。あ、ちょっと待った。はい。そう、行列回ってるってすげえ。北区。秋葉区の近く、柴田。秋葉区の隣の、正確に五線の、3つ五線の、あれ何区になるの？秋葉区。ギリギリ、新潟市ではない。新潟市じゃないんですよ。路線です。五線です。下道で国道8号線が来てるんですよね。60キロのところに、なんか追い越し禁止だから、そこによく40キロで前いた車がいて。路線は2個はそれてますもんね。電車が山越えないと、山越えて、よろしくお願いします。チーズ片方だけ義手になってる。あれこっから右だ。そうそうそう。近くには行ってる指かっていう可能性もありますけど。大丈夫かな。お得意さんの。じゃあいいですか。何が一番いけるって麻酔が一番いける。
あ、今切るの今切ったら一番ダメ。山さん、はい。いや、今元行って、来ちゃったんです。ああ、そう。主体が決まってやるのは
お持ち帰りの人いて、釣れないときは電話するんです。言わなくて。それで、そういうのは遠隔。体だけはよろしい。映像で。手かぶる。同じ色で面白い。どう見ても同じから。いやいや。どう見ても分からんでしょ。こいつも持ってるかどうしようも。もう使ったことないのも結構あるんで、なんとも言えないですけど、消去法でいくならその3社の射程はちょっと避けるのが個人的にはおすすめ。はい。浅め。全部針が太軸なんですよ。今のダイヤとかガマとかに比べると、見比べるとすぐ分かるんですけど、針の太さ全然違うんで。実経験でストレスがたまるほどその仕掛けの生物がっていう理由があって、それを針に使ってもらった方が、途中バレとかかけやすくなったりとか、その辺はだいぶ変わると思います。実際オーナーとか海とかはものすごい数釣れる湖の方のテストをやってるんで、仕掛けが丈夫っていうのは前提なんですよ。針が丈夫とか。そうすると渋ってるワカサギは釣りきれない感じです全然違うんね。そうですね。結構するんで、ナイロンを使ってると深角ピッチにが振られるんで、フローを入れてるとこれでパンって持ってなるんで、じゃあフローで何で一発は鉄板持ってるから。はい。
台湾の鉄板使ってる。残り2本って温存まだ来るから売ってないんだもんな。やっぱり聞くと台湾の定番とかってやっぱ混じりこ強いけど、オーナーいっぱいありますね。いっぱいあります。ワカサギ始めて、はい過去のなんかワカサギ大全とかいろいろ見てると、はいやっぱりメーカーの指令もあるんですよね、ここがすごいとか、はいはいそれ見て、ああ、オーナーのこれってすごい針なんだとか、そんな風に、はいはい。その度に買い進めてっていう感じで、で、あれだったら、この辺のシリーズあるじゃないですか。もう渋い時は使い物にならないっていう頭だったら、もう釣れるぞっていう日に使ってください。在庫処分で。水絡んでも、いつ捨ててもいいやっていう。そうですね。この水とかは美味しいですよね。フルトップでしょ。あんまり。うちにもあるんですよ。20ピッチ長すぎたなっていう、18年だったらまだ使えたのにっていう。そうですね、11、12の、ボコボコ多点かかる時期に使ってます。だから一番いい仕掛けとかは、ターンオーバー終わった後のターンオーバーの最中とかに使ってもらって、ちょっとこの仕掛け調子悪いな、本張りだけある。鉄板もコンパクトはまた違います。これがピッチがこれあれなんですよ。短いんですよ。これ普通の鉄板と比べても13なんですよ。これ10ですけど、これも今書いてあるんですけど、相模湖山中の川口湖なんで、強い系の仕掛けなんですよ。これもレンガけで勝手にかかるレンガけで、ノズル勝手にかかるレンガけってあんまないんで。そうですね、この通常の鉄板の5本6本、あと定番の5本6本。